Facebook ライブを使って全世界に向けて発信、ラーメンミュージシャン井出隊長の今3時そうね、大体ね。はい、今週も始まりました。この番組は全国のラーメンを食べ歩くミュージシャン、私井出隊長がサザン、ラーメン、本、かき氷をテーマにお届けする30分番組です、はい、最後までお付き合いください。よろしくお願いします。はい、アシスタントエンジェルちゃんです。よろしくお願いします。もう先週をもって、はい、かき氷の魅力を知ったエンジェルさん。そうです、先週とは違いますよ。でしょ、ちょっともう本当に生まれ変わりました。ここに来て新たな世界開けると思わなかったでしょ。思ってなかった、本当に、ね、これかき氷なんてね、今まで何個食ったか分かんないのに、うん、ここに来て、ここに来て世界変わったでしょ。概念全然変わりましたね。変わったでしょ、すごい、本当すごいですよ、ね、全然違いますよ。ということで先週に引き続きまして、はい、駒沢と桜新町の間にある雪うさぎに来ています。ね、先週は放送が終わった後も塩キャラメルグラノーラをいただきましてね、はい、定番メニューですけどもね、はい、もう美味しかったね。幸せですね。幸せだね。氷とシロップだけですから。そうなんですよね。あの、普段僕もラーメンミュージシャンで、ラーメンは丼一杯の中で表現、この制約がとか言ってますけどね、あれも一応まあ麺とスープと具なんですけどね、それ以上よりも氷とシロップだけですから。惣菜ですもんね。もっとラーメンよりもね、技術とか出るんじゃないでしょうか。出てます、ダイレクトに。だってほら、氷って言ったってね、国産小麦がとかっていうのとまた違うじゃないですか、ね、小麦を4種類ブレンドしてとかね、うん、なかなか氷4種類ブレンドしないと思うんですよ。ちょっとそれはそれで見てみたいです。その辺も今日聞きたいんですけど、だから結構大変だと思ったら、氷と俺だけだから、うん、ね、もう極論、もう言い方でしょ。そうですよ、本当日本人らしいっていうかね、うん、と思いますけど、はい、ということで今日は後でね、またね、はい、さらに氷の世界を掘りたいと思いますけどね、はい、いろいろ話質問あるんで僕も、はい、ね、今日も聞いていきましょう、はい、はい、ということでその前にじゃあ本のコーナー行きたいと思います、はい、本のコーナー、はい、このコーナーは1冊10分で読める本の要約サイトフライヤーに掲載されている本の中からおすすめの本を紹介するコーナーなんですけども、はい、はい、今日の本はこちらです、ドン。はい、今日は AI VS 教科書が読めない子供たちという本ですね。ほう、VS AI VS 教科書が読めない子どもたち、はい、ね、東洋経済新報社さんから出ていまして、荒井紀子さんという方が書かれた本なんですけども、はい、まあ今もう本当 AI は、うん、もうトレンドワードっていうかもうでも当たり前にあるものになってきました ね、うん、もうどこ行っても AI、 石投げれば AI ですよ、うん、そんな言い方します。はい、ね、まあ、AI の本 もうだいぶ出てるんですけども、うん、まあ、結構その中には AI が神になるとかね、はいはい、AI がまた人類を滅ぼしてしまうんじゃないかとか、うん、そんなのも結構煽り系の本も結構多いですと、はい、ね、そんな中でこの本はですね、はい、まあ、世界に流布している AI のイメージや未来予想図が実態とかけ離れてると、この著者さんは言ってますね、うん、この人は数学者なんですけどね、はい、で AI が神に代わって人類に楽園をもたらすことはないし、人類を滅ぼすようなこともありません、そういうなんか極端なことはありません、ただ、はい、今ある仕事の多くが今後 AI に代替されるっていうのはまあ間違いないと言ってます ね、うん、でこの本は、まあ、結構多いのはその AI に仕事を取って代えられちゃうんで、今あなたがやってる仕事なんとかした方がいいっすよとか、うんうん、AI に取って代えられるような仕事してる人はちょっとなんか自分で、はい、スキルをつけてこれからの生き方変えないといけませんよみたいな本が多いんですけど、はいはい、この本は、子供、はい、中高生特に、うん、中高生が今後その AI 時代を生きていくにおいて、はい、だからまあ俺たち以上に AI 時代を生きていくやつらですよ、そうですね、中高生が、あの AI 時代を生き延びるためには、うん、どうしたらいいのそもそもっていう、もうすでに働いてる人じゃなくてこれから仕事を見つける、はい、今勉強してるやつら、うん、ね、っていういう本なんですよ、うん、ね、で中高生は、要はですね、はい、この人が言うには読解力が一番必要なんだって、読解力、読解力、はい、読み解く力、うん、ね、読解力が AI に一番不足しているものなんだけど、はい、意外と今はその中高生読解力がないと、はあ、
中学校の教科書程度の文章でも正確に理解できる人っていうのが相当少ないんだって。それがまあ僕らみたいな大人でも結構例外ではないと。中学高校の教科書に出てくるようなああいう文章をちゃんと1から100まで理解できてるかっていうと意外とそうでもないらしい。で逆に、中高生が比較的得意なのは暗記分野であると。英単語や世界史の年表とか数学の計算とかそういう表層的な知識が多いんだけど、そういうのは逆に AI が最も得意な分野なんで、今後代替されてしまうと言ってます。なるほど、なるほど。やばいよと、このままの勉強だと、ね、そこでバーサスですね。で一方で AI にできない仕事っていうのが新たに今後生まれる可能性はあるんだけど、その新たな仕事がその今必死で暗記分野やってる中高生に務まるかっていうと難しいだろうと言ってます、ね。はい、だから、まあ、今後起こりうる AI 時代のね、シナリオとそれに対抗するための教育のあり方っていうのをこの本でまとめているということですね。はい、教育のあり方を見直して読解力を基盤とした柔軟性を養うプログラムっていうのを、まあ、入れていかないとダメなんだよっていうことを言ってますね。ちっちゃい子がいるお父さんお母さんが今読んだら読んどいた方がいいみたいですよ。だから、まあ、学校のその何て言うんですかカリキュラムとかも今後変わっていくのかもしれないけど、現状ではまあ不足しているっていうことらしいですね。っていうことで相当売れてますけどね。まあ自分たち の今後ももちろんあるんですけど、子どもたちの今後はもっとねリアルなもんなんでね、こういう本を読んでまたね少し資産があればと思っておりますけど、フライヤーの方にもね予約載ってますのでぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。はい、では今週もお呼びしましょう。はい、はい、雪うさぎの小沢さんです。どうぞどうぞ。はい、こんにちは。こんにちは。はい、どうもどうも小沢さんです。あ、お邪魔してます。今週もよろしくお願いします。もう先週は美味しいの3連発いただいちゃいまして。美味しかったですか？美味しかったです。良かったです。エンジェルさんがもう人生変わったと。人生変えていただいてありがとうございます。ねえ、すごいですね。すごいですよ。いや、すごいんですよ。そこまでですか？そこまでですか？どうでしたか実際に、あの説明聞いて食べてみて。説明すさまじくうまかったですけど、食べてどうだった？その時点で期待した以上に、すごい。本当に3つで、あのいただいたんですけど、はい、一緒にどれも本当にあのかき氷食べてキーンと来るのが嫌いな人を絶対食べたら人生変わります。どんな食感でした？もう、いや、あのマイナス5度とおっしゃってた、柔らかさの意味も分かりますし、キーンと来る前に美味しく溶けるっていう意味もすごく分かります、ね。果実の味もすごい、メロンより美味しいメロン、すさまじいですし、あれは本当に食べた方がいいですね。すいません、ありがとうございます。ということでぜひ、ね、雪うさぎに食べて食べに来ていただきたいんですけど、さっき、まあ、僕冒頭のオープニングトークでもちょっと話したんですけど、氷についてなんですけど、はい、その氷ってやっぱ、まあ、氷じゃないですか。そうです、ね、水が凍った氷で、それはやっぱもう、そうです、温度ぐらいの話なんですか、その素材っていう意味では0度以下になれば凍ると、単純にそれだけですか。だから温度が一番重要。微妙なとこですけどね、やっぱりそれは確かに細かいこと言うと質もあるでしょ。質ですね。氷の質っていうのはどういうことなんでしょう。例えば水も全く何も含まれてない水、純粋な水だけ、H2O、プラスね、あの地下からこう鉱物の間をこう通ってくると、ミネラルたっぷりな、ね、天然水、皆さんがよく買って飲まれる、ミネラルウォーターみたいな、ミネラルウォーターもありますし、酸性アルカリね、いろんなのあるし、それから我々が川の水をろ過して、俗に言う水道、ね、の水もありますよね、ただその水は水なんですけど、それを凍らした場合に多少変わってきますね、例えば天然氷っていうのよくありますよね、今ですと日光に3元、天然氷ね、あの昔からあるのは松月氷室、それから、三ツ星さん、それから近年徳次郎さん、それからあとはこちらの近くで、
浅見さん、秩父の浅見さん、はい、それから軽井沢には行きあります、はい、それから去年あたり、去年一昨年ぐらいですかね、はい、あの山梨の方で、うん、八吉さん、八に義理の義、八吉さん、うんうん、というところが池を作って天然氷スタイルで始めたと思います、うんうん、あと山中湖あたりにもう一軒、はい、プールを作ってそこで凍らせる、まあ一応天然、うんうん、このぐらいがあるんですけれども、それ以外には、うん、あとは天然水、はい、要するにその売ってるミネラルウォーターをあちこちの凍らした天然水の氷っていうのもありますよね、うんはい、それで天然氷と普通の我々の使ってる氷の違いっていうのは、天然氷はこう川の水を引き込んで池に、うん、それで自然のこの冷風で凍らせるわけですよ、うん、そうするとこの池の表面が冷えて1センチぐらい凍りますね、はい、そうすると次の日また下に1センチぐらい凍るわけですよ、うん、それでだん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 層ができて、層ができて、このこうやって見ると木の年輪のような層ができるんですよ、うん、本当に、うん、泡で地中からこう出る、うん、それで大体そうですね2週間ぐらい十何センチになったところで切るわけですよ、はい、ね、それが天然氷です、うん、それをこう氷室という木の小屋の中に小箱を、小箱をたっぷり入れてそこにこう積んで昔は保存したわけですね、うんうんうん、冷凍庫なんかないですから、はい、今は冷凍庫も、ね、作ったりしてそこに効率よく保存するということをします、うんうん、この2週間近くかけて凍った氷っていうのは硬いんですよ、うんうん、溶けないですなかなか。例えば普通の氷屋さんから氷買ってきますね、うん、それでここ置いとくとすると必ず天然氷の方が残ります。最後そうなんですね。だから硬いですよ、うん、ただそれをじゃあ氷だけこうやって食べて、うん、って味が分かる人はよっぽど舌のいい人でしょうね、うんはい、私は分かりません、うんね、これは、うん、そう言われると、うん、そうかなと、うんうん、まあ複雑な問題です、はいはいはい、それはですから美味しい美味しくないじゃなくて、うん、やっぱりその硬さが違うとか、うん、ね、それからできた背景、うんね、氷のこのただ人工で凍らせるんじゃなくて、うん、自然の中で凍ったこのストーリーがあるわけじゃないですか、うんね、それから昔からのこの伝統的な、うん、この手法があるわけですよ、はい、私も 3,4 年あのずっと通って勉強させてもらいましたけど、うんうん、やっぱり池を作るにはまずこの池の、ね、準備もしなきゃいけないし、それで水を入れてはまた捨ててどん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 きれいにして、うん、それでこう氷が張るようになったら最初のうちはどんどん割って捨てるんですよ、うんうんうん、何日も何日も、うん、めんどくさいですよ、うん、捨てるんですよ。それで本当に澄んだ氷ができるようになったら、うん、初めてそこから凍らせ始めるんです。そこまではじゃあもう間引いて間引いてなんだ。そうです。それで5センチぐらいになると上に乗ることができるんですよ、うん、そしたらここへ木の葉っぱとか落ちてくるじゃないですか、はい、それをこう取ってそれで吐いて、それ毎日やるんですよ。キラッキラにしとくわけだ。そうですそうですそうです。それで雨が降ったり雪が降るとそれでもうその層がダメになるでしょ。たらこれまた割って捨てるんですよ、せっかく凍ったのに、ってね、いいじゃんと思うんですけど、ダメなんだ、良くないんですよ、天然じゃないと思う、その時点で。特にやっぱりね、蔵元たちはね、こだわってるわけ、はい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 、天然氷の良さをやっぱり守って伝えたいっていう意志が強いから、うんうん、ね、そこまでやるんですよ。それで、やっと正月明けぐらいにこうできると、はい、それこそ参加のものを声かけてみんな手伝いに行って、それで切ってわせわせやるんですよ。それでその最中にあの寒いのに
池に落っこちる人もいたりね、いろんなことあって、それはそれでね、なかなか楽しいんです。一つのイベントで、イベントで、それとやっぱり自分らを手伝わせてもらったっていうね、楽しさがあるじゃないですか。それをやっぱりもらって、分けてもらって、それでかき氷にする。そうするとその思い入れが確かに氷に向かう姿勢も変わりますよね。確かにそうです。ただただ単純に天然氷っていう旗を出すだけじゃなくてね、お値段もまあまあそこそこ何倍も高いですし、市販の氷よりはね、そこにプラス自分らのこの、ね、思いもあり、思い手間暇かかってるとやっぱり愛情が違うでしょ、そうするとできた氷もやっぱり一味違うわけですよ、そういうこれはこれで、じゃあ他の氷がどうかっていうと、やっぱり水道の水をろ過して、はい、48時間だいたい2日ぐらいかけてじっくりゆっくりゆっくり凍らしたのが純氷っていう、純水の純ね、氷という、我々がごく一般的に氷屋さんから買ってきて使う氷なんです、うちも今現在はそれです、それからそれ以外にはそれをさらにゆっくり凍らしたら、天然氷のようにゆっくり凍らしたら硬くていいのができるんじゃないかと、72時間氷っていうのがあるわけですよ、はあ、あるんだ。それだけまあね、電気使ったりして凍らすわけですから、コストも多少かかる、ですからその分お高くなる、そうですね。それをこだわって、じゃあうちのはこういう氷だからって好んで使う人もいます、それから先ほど言って申したように、その天然水の氷、今度は水道の水の純氷じゃなくて天然水のを凍らした氷っていうのを売ってる製氷屋さんなんですよ、それを天然氷とはまた違う天然水の氷、ね、を買ってきてやるかき氷屋さんもあるんです、それで先ほどのように天然氷ほどの違いはないけれども、まあ気楽に値段も安いですし、それからまあ行かなくても氷屋さんがありがとうございますって運んできてくれるわけです、ですからついつい甘えてふんだんに使えるという利点はあるんですよ、なるほど、意外と種類あるんですね、そういう意味では。いやいや、探し出したら水が、だってペットボトルのこの水がいろんな種類あるでしょ、はい、あの感じであると。そうです、そうです、そういうことです、そういうことです。でも味の違いは分かりづらいから、もういや、分かった人がいたらすごいと思う。分かるっていう人結構いるんですけどね。あ、そうですか。この氷は甘いとか、それからかき氷は氷屋さんによっては白い部分をいっぱいにしてシロップをこう横に置いてかけないでね、自分でやってください、それで自分は氷の美味しさを売ってるんだ。なるほど、ね、こだわり肌。これも一理あります、氷だけでまず食べてみてくださいみたいな。一理あります、それは確かにふわーっとやって氷をやれば、氷は3分の1ぐらいで済みます、そのままやらないですから。そうか、ふわっと。でお客さんは自分で好きなだけかけるから、その甘いのしょっぱいの言わなくていいわけです、自分の自己責任でお試しください、ね、ですからそれは一つの成果です、だから我々のようにじゃあその中にたっぷりミルクを染み込ませようと、それなおかつまたさらにその上に乗っけてシロップもかけようと、そんでも足りないからまた上に乗っけてかけようと、それこんな大きくして、どこからこうスプーン入れても味がある、味があって、どこから入れてもふわふわで、という今度はテクニックで潰れないでっかいのを作ってみようじゃないかと、違いがないんならね、というそっちのラインで一生懸命競い出すのもいるし、じゃあ氷があんまり味が関係ないんなら、じゃあ今度はケーキ屋さんの分野でシロップをケーキ風にしてみよう、クリームだとかチーズだとかチョコレートだとかいろんなものを混ぜて上物で勝負する人、そうです、そうです、ね、というような展開になってくるわけですよ。なるほど、じゃあなんとなくラインもあるわけだ、その氷食わせ系、そうです、そうです、シロップお楽しみください系、そうです、独自系とか、そうです、ケーキ屋さんスタイル。なるほど。あともっと国際的に見れば、国際的なんていうことでもないけど、
あの韓国、うん、台湾、はい、ね、あちらのように要するにジュースを、ね、凍らして、氷に味付いてる系ですね。そうです、ミルクとかマンゴーとか、うん、それを削ると、うん、そうするとアイスモンスターさんたちとかみんなそうですよね、うん、ふわーっと味のある氷ができて、うん、ふわふわで、そこにそのままあのフルーツをゴロゴロ乗せると、うん、これはこれでうまいに決まってるんですよ。うまいですよ。うまいですよね。いやいや、この間も台湾行ってね、うん、もうほぼあっちこっち店主に会ってこう細かく見せてもらったんだけど、だいたい9割9分同じですね。でその、うん、そのスタイル、そうですそうです、ジュース氷をにフルーツを乗せると、うんうんうん、いろいろあるんだな。そうです、ね、そうです、シンプルだけどいろいろあるわけだね。そうです、あとは韓国あたり行くと、この今度は氷の作り方にもいろいろありますね、うんうん、面白いのが見てるとドーム、こういう筒があるじゃないですか、うん、ここをこう出して冷やしてここに上から垂らすわけですよ、はいはいはい、そうするとこうたらーっとこういう回りますよね、そこをヘラでこうやると、うん、こう削れますよね、ふわふわふわと、それをこう集めて氷にするとふわふわの、面白い、見たことない。いや最近意外とあるんですよ、そうです、あのイベントや原宿的なところに時々そういうのあります。なるほど、あの雪の花みたいな感じの名前ね、うんうん、よくあります、うんうんうん、あれはあれで、うん、一つの作り方ですよ、うん、だから今度は氷の作り方っていうのもある。そっちもあるわけあります。だってそれプラス近年あの家庭でも、ね、うん、家庭用のこの氷削りあるじゃないですか、はいはいはい、目ん玉からケロケロするのとか、はいはいはい、ペンギンみたいなやつ、ね、はい、そうするとじゃあカップに家庭の冷凍庫で氷を作ると、はい、これいろんなのを作るわけですよ、うん、ね、だからお母さんたちがそのままの氷作ったり、うん、天然水を買ってきて凍らしてみたり、凍らしてみたりいろんなことやってるんですよ、うん、だからジュースを買ってきて私のがうまいとか言ってね、うん、やってるんですよ。ところが今まではこれをそのまま冷凍庫から出してこうやっぱりガリガリやってたんですよ、うん、そうすると家庭の冷凍庫がマイナス20度になるかどうか知らないんですけど、そこまで低くないのかな、うん、低くない、それでもまあ冷たいですね、うん、それこうやってやるからジャリジャリの冷たいのができたわけですよ、うん、ところあれも、うん、この我々と同じに、うん、マイナス5度ぐらいまで戻して、うん、冷蔵庫一旦入れて、ちょっと時間を置いてこう様子見てね、うん、溶けちゃわないなと、うん、冷凍庫ずっと置いてたら溶けちゃいますよ、うん、ね、うん、あれ0度以上ですから、うん、それでこう見て相当戻ったなっていうところで、あのキョロキョロくんでも何でもこうやったら、うん、ふわふわできるんですよ。できますよ、家庭でも。あとはシロップをね、ちょっとだけこう研究すれば我々と全く変わらないのでできるはずですよ。なるほど。ね、これは そんな感じで、まあ氷、単純な氷ですけど、うん、あまりに多岐にわたってて、うん、そのブームとともに、うん、それもこの数年でってことですもんね。もうこんなになったのは本当にこう 4,5 年です、うん、すごいことですね。今までずっとあったかき氷が急にこの 4,5 年で、それどころか 2,3 年ですかね、うん、もう一年中かき氷だっつって大騒ぎになったのは、それをいずれこのブームは収まるのかもう止まらないのか、どう見てます？うん、ラーメンと同じです。ラーメンと同じ、流行り廃りが出てくるっていうことですよね。そうです、そうです。それと淘汰が始まって、まあそうでしょうね、うん、それ淘汰されるとこもあるし残るとこもあるし、うん、また新たに増えてくる。それで何年か経つと、当時やってたことがまた新しいことのようにやるとこも出てきます。あの懐かしのみたいなですよね。いやだから結構ありますよ。うちが最初にやったんだとかね、元祖がいっぱい出てきちゃいますね。そんなのなんか10年ぐらい前にどっかでやってたなね、なんかどっか見たなみたいな。そう、バナーでガーッと炙ってたのも見たなエスプーマも見たなと。そうですよ ね。でも去年からうちが始めたとかあそこが始めたとかね、言ったが勝ちですから、うん、何でも、うん、それから雑誌とかテレビで、うんうん、言ってくれたらもうそれが元祖ですから、はい、確かに、うん、だから要は
家庭でもできるし、うん、プロのパティシエでもできるし、るしこの境がないっていうことですね。だから楽しい世界、楽しいですね。だから誰でもできるけど奥が深いみたいなことか。ラーメンもそうでしょ。まあそうですね。インスタントラーメンもあるし、うん、ね、本当の豚骨から、うん、いろんなラーメンありますよね。うんうん、で相変わらず廃れないし、うん、ね、どこまでも似てるのか意外と。似てますよ、成り立ちが。似てるんだ、うんうん。そう思いますよ。ちょっとかき氷今日勉強になったらしかもね、相当本当に家でもちょっとその5度に、はい、マイナス5度やってみたいね。ちょっとやってみたいね。メンタマキョロキョロ組んで、そうです、何十年前に知りたかったですね、一回、ね、やってみよう。ふわふわのできますよ、すごい。ということで今日は勉強になりました。引き続き生きゆさんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ラーメンのコーナーいきましょう。ラーメンのコーナー、はい、はい、今日の一杯はこちらです。ドン。はい、今日はですね、はい、私が昨年美味しかったラーメンランキング1番に選ばせていただきました、はい、五穀寺の麺匠なんですけど、はい、麺匠、小沢さん麺匠好きですか？あんまり食べてないですか？麺匠、庄野さんの麺匠なんですけど、はい、引き立て小麦つけ麺、はい、うまそうですね。お店の石臼で自家製粉、自家製麺ならぬ自家製粉した小麦で食べさせるつけ麺なんですけど、スープ変わりまして、スープが鴨の白湯に変わりましたね。鴨白湯、うまい。これてか、これが鴨白湯になる前のチンタンで、鴨のねあっさりスープで去年のナンバーワンに選んだわけですけども、それをもう超えてきた。さらに、すごい、よりなんかラーメンらしくなりましてね、はい、いやー、やられたって感じですよ。また行かないといけませんよ、うん、自家製粉してその場で食わ、ね、麺で食わしてる店って本当に見ないんでね、貴重なんですけど ね、それその中でもまだ納得いかないみたいで、改良しているという飽くなき探求心ですよ。ね、なんか昨日は庄野さん、はい、ベッカムと写真写ってましたよ。なんかベッカムがラーメン食いに来たって、ね、ベッカムがよく分かりませんけどどこまで行くのかよく分かりませんけどね、まあ、麺匠本当、もう今行くべき店なんで行ってみたいですね、はい、五穀寺の麺匠、引き立て小麦つけ麺新しく変わってるんでぜひ食べてみてください、はい、よろしくお願いします。じゃあ生歌行きましょう、はい、生歌のコーナー、ちょっと準備します、はい、面白いですね、うん、今日小沢さんが選んでくれた。いやいや、選んだわけじゃないですこんなのもあったとか言ったんですよ。選んでくれました。なんか好き物みたいじゃないですかもうそれでピンときちゃう人いっぱいいますけど、ハゲオヤジになってくるから今日マンピーです似合うマンピー生歌あっという9歳読めていいですね。いや、エロエージエロエージ、じゃあワンピーいきましょう、はい、笑う人生にビジョンなんて、およしなさいとあなたは言う。
情報の未来なんて空っぽの世界に悲しいのもの感情の暗闇で綱渡り暗記を舞台真面目のは来ないやがてモンビーはジュークボスジュークボスジュークボス雪うさぎでマンピーを歌う日が来るんだね。恐ろしい。元気出ますね。いいですね。夏に向けてね。素晴らしい。ね、夏はまたマンピー歌うだろうな、どっかで。ね、盛り上がりますから、はい。今日でも氷の、はい、ね、はい、知識を得たね。面白いですね。あんなになんか。たかが氷されど氷ですよ。いや、こんな季節も関係すると思いませんでした。雨とか雪とかね。ねえ。でもなんかそういう話聞いてからかき氷多分食べるとさ、うん、食べる側も変わるだろうねもう概念またそれでも変わりますね。変わるだろうね。でも面白いでしょうね、いろんなのやったらね。はい、流氷の氷とかね、しょっぱい氷とかね、うん、塩キャラなんかもそのまますぐできたりして面白い海水の氷とか。そうそうそう、はい、うん、でもそうだね。でも制約はないから出てくるかもしれないからね。そうですね。ちょっと業界的には結構ウェルカムな感じなんですか、新しい氷も、うん、まあ、キシャランみたいなことではなく、うん、意外とそうです。美味しいもんだったらいいんじゃないかみたいな、ね、ウェルカムです。我々はもう本当好奇心旺盛ですから、いいですね。いつもなんかないか、なんかないかですから飛びつきますね。それがすごいですよね、やっぱね。ねえ、またこうやってやってるうちに新たな氷ができるかもしれないし、ね、うん、ね、ゆうさぎでもまた新たな取り組みが始まるかもしれないから、うん、そういう時は南極の氷とか、ね、南極の氷食ってみたいもんな。あれ食べたことあるんですけどね。はい、あ、南極の氷？そうです。はい、こうロックにすると、はい、プチプチプチってこうね、なんかはぜるみたいな、こう弾けるみたいな感じ。うん、ちょっとじゃあ炭酸な感じなんですか？炭酸っていうか、なんなんですかね、こう閉じ込められてる、うん、なんかが入ってるんじゃないですか。面白い。ペンギンが歩いたかもしれないから。だから、分かんないけど。これ、行った人がこういう、はい、昔の探検隊行くじゃないですか。うん、そうするとこう、みんな何か入れて持ってくるんですね。うん、俺ら南極の氷だって。少しずつ、うん、それ持ってくるよって言ってたのを本当に分けてくれたんですよ、この俺。うん、で、みんなでちびっとずつ食べて、ね、南極の恵みだと。そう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 、出てくるかもしれない。本当にどんなのが出てくるか分かんないってことは分かったよ、今日。面白い、ね、え、今年の夏は今考えてるのは、はいはい、弾けるかき氷やりますから。弾ける。そうです。何で弾きましょうか。え、やっぱり炭酸でしょ。炭酸で、はい、いいですね。食べるとそうかいですね、涼しくなって。去年やったんですよ、去年、はい、一昨年、あの炭酸飲料で、うん、シュワッチっていう、はい、ウルトラマンっぽい感じ。そう、ネーミングがね、ちょっとね
できすぎてて。できすぎてて。そう、はいはい。そっちばっかり受けてね。うん、でもあれはあれで。あ、いいんじゃないですか。でも夏はね、爽やかで。爽やかで。ね、うん。こう下にこうかけて、それでここにもソーダを置いて。へ、うん、そういう、まあ相談通りですよ、うんうんうん。それはそれで美味しいです、うんうんうん。それをさらに進化させて、この氷の中に、その入れてみようと、うん、口の素を入れちゃおうと。楽しみですね。また来ないとね。そうです ね, ね、はい、ということで、ゆきうさぎは駒沢大学駅と桜新町駅の間にありまして、246沿いにありますんでね、はい、ぜひ食べに来てください、はい、夏に向けて盛り上がってきますよ、はい、ゆきうさぎもね、ぜひ遊びに来てください。はい、告知ありますでしょうか。はい、はい、ありがとうございます。6月、今日映るかな、6月22日金曜日、銀座のラウンジゼロというところで、桜井美香さんのコーラスやらせていただきますので、よかったらいらしてください。よろしくお願いします、はい、お願いします。はい、深入りカフェは6月の16日、はい、土曜日、新橋のライブカフェトゥモローズで、ゲストが高橋優子さんと二瓶智子さん、店長ですね、はい、やりますんでよろしくお願いします、はい、7月は7月28日の、土曜日に名古屋行きます。名古屋のロックス栄、栄ですね、はい、栄のロックスというお店で、深町さんとワンマンライブやりますんで、ぜひ名古屋の皆さん遊びに来てください。はい、体調バンドは7月の19日木曜日、新横浜ラーメン博物館でまたライブやりますんで、ぜひ遊びに来てください、はい、よろしくはい、ということでございまして、2週にわたり今日 T シャツもかき氷だったんですね。今日ね、かき氷だったんですよ。深入れサリオ深入れカフェのね、かき氷とおはぎのかき氷好き、かき氷大好きなんで、でも雪うさぎのおかげですよ、かき氷大好きになったの。ああ、そうですね、ありがとうございます。もう雪うさぎとの出会いがかき氷のスタートでしたから、ね、受け売りでそのまま言うようになりそうですけど、ね、そのままなりそうだけどそれを増やしたい、俺は、はい、ね、ということでございました。はい、来週は、はい、もう6月でサザンが40周年ということで、はい、またあの人たち来ますよ来週あの人たちが愛しのエリーズの父さんとスクールマーズのケイスケさんとサンザンオールスターズの飛びさんが来て1時間スペシャル。あ、来ますね。うるさいっすよ、来週はまたこの季節がやってきた6月ですから、ね、そうですね、はい、ということで1時間スペシャルですから、お楽しみにしてください、はいはい、はい、ということでございまして、2週にわたりまして雪うさぎからお送りしました、はい、小沢さんありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。アシスタントリンジェちゃんでした。そして私、二隊長でお送りしました。ではまた来週、バイバーイ。